俳優の綾野剛と妻で俳優の佐久間由衣の間に第一子が誕生したことが明らかになった。両者の所属事務所は公式サイトで、母子が健康で平穏で安らかな時間を過ごしていると発表した。綾野はこれからの時代を生きていく小さな生命と共に、より一層日々を邁進してまいりたいとコメントしている。二人は昨年1月1日に結婚を発表した。この喜ばしいニュースを受け、ファンからは温かい祝福の声が寄せられている。